ラストだね。ラストシミコーン&ブラックサンダー。はいはい、じゃあラストね、いってみよう。なんかシミコーンの潰れる感触が。オープン。ブラックサンダーは絶対美味しいと思う。うん、あ、もう匂いが美味しい。ブラックサンダーって感じ。めっちゃ美味しい。サクサク。お気に召した？